んにちは、豊川 TV です。今月は災害時に役立つ豆知識について紹介します。それではどうぞ。簡易担架の作り方、その1。丈夫な長袖の服と頑丈な棒を2本用意します。棒2本を床に並べ、長袖の服を動画のように袖から棒に通します。服を3枚棒に通して形を整えれば簡易担架の完成です。服と棒はできるだけ丈夫なものを使用してください。簡易担架の作り方、その2。毛布と棒を2本用意します。毛布を床に敷き、1本目の棒を毛布全体の3分の1のところに置き、毛布を折り返します。2本目の棒を置き、毛布を折り返して完成です。最後に水土のうの作り方について説明します。まず40リットルのゴミ袋、ビニールシート、段ボールを用意します。ゴミ袋に水を入れ、空気を抜いて口を結びます。ビニール袋を段ボールの中に入れ、口をテープで閉じます。土のう壁を作りたいところにビニールシートを敷きます。先ほど作った水土のうを必要数並べてビニールシートをかぶせれば、水土のうを使った土のう壁の完成です。これはあくまでも浸水を軽減するためのものです。家屋等への浸水を完全に防ぐものではありませんので注意してください。いかがでしたか？少しでも参考になればと思います。来月の動画もお楽しみに。